白の方、さあ、何番？11番。11番。白が返答いたしました。次はこの問題です。どうぞ。ドイツ関連論の代表的存在で、いわゆる弁証法で知られ、精神現象学や論理学などの著書があるのは誰でしょう？白。答えはさあ、何番14番。13番、12番の赤が白に変わった。答え参ります。佐々木さん。